じゃじゃーん。お山旅。これ何ですか？ワイン。アルパカ。パーク。よし。いや。それでしょ、怖い怖い怖い。本当にしそう。じゃあ真上に。あ、もうちょいだ。いやー、本当に。お。おお。いい音。いい音。なんかない。お、見えた見えた見えた。おお、なみなみ。うん、マキちゃん。あ、一緒に飲みます。おお、超いいじゃない。はい、いただきます。おお、うまい。うまい。ない。よ大丈夫だよ。ありがとうございます。飲みやすいこれ。でやね。お邪魔します。おーい。やってる？いらっしゃい。いつものでいい？はい、いつものでお願いします。いい感ができてるよ。大将寝ちゃってるんで。大丈夫です。寝ちゃったんですか？なんかも。私らの。大丈夫。大将マイクラやってる場合じゃないんだけど。待って、今どっちで作ってるから。大将根っこ生えちゃいました。電気毛布で。電気の、あ、でもうちの車じゃ乗せられねえな。電気の聞いた。ヒーター。いただきますね。せっかくなら次は見渡り行こうか。スタイルに合わないかなと思った。まあその時そのそう時でその時その時で。できるのが悪くないと思う。でも小川のツインピルスでいいじゃん。あいいですねツインクレスタもクレスついてなかった。あクレスタにしないでください。ポールが立ってるの。から。巨大なやつ。ばっかでかいですよね。あれいいよな。あれもう面白いよね。
大丈夫